通行中の皆さん、こんにちは。安保関連法に反対するママの会です。今日はこの場をお借りして約1時間ほどここで街頭宣伝を行いたいと思います。今日は約10人のお母さんが北海道から沖縄までやってきてくれました。今日は子どもの日です。子どもとちょっと離れてるのは寂しいなという気持ちもあるんですけれども、やっぱりもっといい世の中を子どもに渡したいなという気持ちで今日はママたちが駆けつけました。これから人が集まってくると思います。ぜひご通行中の方のご迷惑にならないように、道を開けるようにお気をつけください。そしてかなり暑くなってきています。あんまり無理せず、暑いなと思ったら建物の中に入ってもらったり水分を取ったり、熱中症にお気をつけください。そして展示ブロックもございます。黄色い展示ブロックは、場所を空けておくようによろしくお願いします。で今日はピンクの腕章をつけたスタッフがたくさん来ております。何か困ったことがございましたら弁護士の先生やお医者さんの先生もいらっしゃってるので、ぜひスタッフに気軽に声をかけてください。それではこれから安保関連法に反対するママの会の誰の子供も殺させないジャックを行いたいと思います。どうぞよろしくお願いします。申し遅れました。私は去年たった一人でこの安保関連法に反対するママの会を呼びかけました、西郷美奈子と申します。私は京都で2歳と5歳と8歳の3人の子供と暮らしています。去年のちょうど今頃、国会で安保法制というものが急に出てきて、どうやらこれが強行採決されるらしいということがちらほら耳に入ってくるようになりました。強行採決の日程が初めから決まってるんだったら、私たちが何を考えても意味がない、そう言われてる気がしてとても悔しかったです。そこでそうじゃないんだと、私たちは誰かが死んだり殺されたりすることを当たり前の世の中にしたくない。それが誰の子供であってもお母さんは必ず子供の中にはしたくない、そういう思いでママの会をたった一人で呼び抜けました。するとその呼びかけに応えてくれたお母さんがどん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 広がって、今では北海道から沖縄まで47都道府県全部にママの会ができました。ニュースや新聞、週刊誌などでもたくさん取り上げていただいて本当に嬉しいんですけれど、今日私が言いたいのは、やっぱり一人一人の声には力があるんだ、世の中を変える力があるんだということです。今日はこれから約10名のお母さんがスピーチをします。そのお母さんがどういう思いで強行に来たのか、ぜひ少しでも受け取って、またお土産にして持って帰っていただけたらなと思います。どうぞよろしくお願いします。今日は第一部のゲストとして現役自衛隊員のお母さんである平和子さん、そして第二部のゲストとしては絵本作家の浜田恵子さんをお招きしています。それではまず一番最初のスピーチとして、北海道から来てくださったママ杉木明子さんです。